アンパチ町の皆さん、こんにちは。お城大好き社労士、五島金次です。今日のテーマはこちらです。労働者の安全の確保は、就業時間だけではない。今日も台風が来ておりますけど、通勤時の事故も労働災害の対象となります。台風の中、出勤した社員が事故に巻き込まれた。これも労災に該当します。危険な時は会社として判断を行うことが大事だと思います。詳しくはこちらまで。当事務所では LINE によるお問い合わせも受け付けております。お気軽にご相談ください。